敵を撃て。レオン、まだ意地張ってるのかい？いい加減素直におなり。イメルダ、なぜここに？ご挨拶だね。あんたが肩肘張らずに済むようにしてやったんだよ。イメルダ将軍、それでは。ああ、バッチリさ。多少の反対者は出たけど、おおむね解き伏せたよ。何を話している？私に何の関係があるというのだ。あんたがそうならざるを得なかった原因を取り除いてやったんだよ。つまり貴族の意見をまとめて戦争をイメルダ。あとはあんた次第だよ、レオン。レオン様、これ以上持ちません。
傷を癒したまえ。他の者の傷を癒したまえ。